はよう。今のお方ね、ありがとう。これは模様があるね。どういう模様かちょっとわからないけど、何か独特な感じしましたね。サンキュー。空綺麗ですよ、レースの雲で。面白いコースでした。今のは鳥です。ありがとう。これが本当のあれだよね、発光と言いますか。ありがとう。今の方は UFO さんかもよ。飛び方がストレートでね、高速で、とっても素敵でしたね。ありがとうございます。今いっぱい鳥とか虫とかも飛んでおります。鳥も飛んでるしね。難しい。難しいよ。でも楽しいんだよね。後から見返すのがね、とても楽しいです。ありがとう。こういうのはね、虫ね、鳥とかね。はい、ありがとう。今すごかったね。今見事な飛ばれ方をされました。ちょっと変な言い方だった、ごめん。
ございます。サンキュー。